もう効果抜群でしょ。6時40分、これでいきます。サバもかかるしタチウオもかかっちゃうんで、一応クラゲでしょこれ。あとちょほんぺずっと潮目があるよな、あっちにな。おー、やっと乗った、やっと乗った。あ、バレた。あ、乗った、乗ったかバレたか。あ、やっとかかった。おー、やっと引いてくれた。よいしょ、よいしょ、よいしょ。やっぱ同じサイズだね。あんましょっくないね。こっから本番。よし。これだけやってきゃもう効果抜群でしょ。効果出ればいいな。これで初めて使う、こういうの。よし。試合が終わってからこういうので攻めれば釣れるかな。よし、よいしょ。おお、来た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 。あ、バレた。乗ってくれ。よし、乗った乗った乗った。よし。お、引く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 。やばい。何。よいしょ。来たー、タチウオ。来ました。初めてこれでやったけど。おーしゃ。あ、背中に引っかかっちゃったのか。あ、でも口にかかってる、ちゃんと。あ、よかった。よいしょ。
あ、尻尾のワームがなくなってる。噛まれた。なんか今当たりがあったなと思ったら、尻尾のあれがなくなった。